皆さんこんにちは、スネーチャンネルです。今日は久しぶりにラーメンを食べに来ました。皆さんこんにちは、スミチャンネルです。今回は横浜駅西口のヨドバシカメラの地下のレストラン街に来ています。私の動画ではですね、2回目となる沢田、こちらに行ってみましょう。店内はすごく綺麗ですね。相変わらず綺麗ですね。こういうところに入るとやっぱり気持ちよくなんかこう入店できるような感じしますよね。本当清潔感があっていいと思います。で、オーダーですね、タッチパネルでやってから、中には入りました。一応ここですね、お品書き書いてあったのでちょっと取っといたんですけども、あの小さい文字でトッピングもあります。まず最初行きましたのがですね、チャーシュー丼が先に来ております。美味しそうですね。で、今回オーダーしたのはこちらですね、鴨だしつけ麺。娘とシェアするために大盛りにして、あと味玉をトッピングしています。ではいただきます。まず最初ですね、この麺があるところのなんかスープっぽいのですね、飲んでみようって感じだったんですよ。これ実はですね、これ緑茶なんですよね。不思議ですよね。で、今画面隠れてるんですけど、そっち側につけられがあるんですけども、最初透明の結構ね、オイリーな感じになって、これ鴨だしの部分なんですけれども、この下にですね、つけられの醤油感がある、タレが、潜んでるというか、まあね、あるとか、そういう感じでしたね。で、麺は全粒粉を使っているというふうになってましたね。で、ちょっとあの麺だけ食べてみたりもしたんですけど、やっぱりね、そういう、まあ、全粒粉だからっていう意識してるわけじゃないんですけども、結構小麦香るようなそんな感じの麺になってたので、とても私美味しいなと思いました。やっぱ喉越しっていう表現がね、あのいいという表現が確かに当てはまる、そういう麺だなっていうふうに思いましたよね。さっきちょっと娘が先にチャーシュー丼を持ってっちゃいましたけどね、なんかお肉食べたいとか言ってましたね。はい。で、あの味の方なんですけれども、こう麺浸してあの、まあ、つけだれっていうか、まあ、すく食べますと、そうすると、ね、最初に、この鴨の香りというか、それが先行してくると。で、その直後に、返しの醤油だれの味がしてくる、そういう味付けになってましたね。で、つけ麺っていうと結構魚介とかあったりすると思うんですけど、魚介のもまあ好きなんですけれども、どちらかというとこういう醤油が強い方が私としては好きなので、今回のはですね、ちょっと楽しみに来た感じです。で、別にもともと今日ここに来るにあたってですね、ここの沢田、まあ、今回私の動画2回目ですけども、沢田に来るというよりかは地下街のところですね、そこでちょっと見てみようとかいう感じで来たっていうところなんですね。今これですね、私の方のつけだれをつけて、次は妻のつけだれをつけて娘に渡しているということですね。ちょっとつけだれが少ないかもしれないのでっていうところで持って、ね、いっぱい持ってくれるようにということで2つ使ったんですけども。で、ヨドバシのところ入ってですね、地下に行くところで、そのレストラン街にどういうお店があるかっていうのがですね、まあ、出てるわけなんですね。で、そこで、まあ、どこにしようかなんて言ってバーって見ててですね、まあ、とりあえずやっぱラーメンかねとかいうことで、もう一個ね、過去に、動画アップしてますけど、武装というつけ麺屋さんもある中でどこにしようかなと思った時に、結構大きいですね、看板で今回の鴨だしつけ麺っていうのが出てたんで、なんかこれ美味しそうだなと思ったんですよね。で、それでここにしようと思いました。私もともと日本そば、信州そばとかね、ああいうおそばの中でも結構鴨南蛮とかそういう鴨の味って好きなんで、ちょっとこういうの見てしまうとやっぱ惹かれるものってあるんですよね。だから私はここがいいななんて思いながら来たんですけども、まあ最終的になんか娘はなぜかわからん、ここがすごい行きたい行きたいなんて感じのこと言ってたので、まあある意味満場一致というかということで来ることはできました。まあ正解だなと思いましたね。で、これは期間限定っていうことなんです。いつまで鴨だしつけ麺があるかちょっとわからないんですけれども、まあ、つけ麺のその醤油感があるつけ麺というところで食べることができたっても美味しかったなというふうに思います。で、とろろ昆布があるんですよね。で、私とろろ昆布がねすごい好きなんですよ。なんか家でもお湯やってお吸い物にしてみたいな感じでやるとろろ昆布とかすごい好きなんで、まあ正直もっと欲しかったなと思いながらも、やっぱりこれとちょっとね絡んで麺についてというか、麺と絡んで、そして、タレをつけて食べるという風にした時のとろろ昆布がもう本当美味しかったな、これはすっげえ美味しいっていう風に思って、もっととろろ昆布欲しいなってやっぱ思ってしまったなっていうところではありますよね。で、チャーシューはですね、まあ
見ての通りというか、レアチャーシューになっているというところです。で、決してですね、こう味がすごい濃いとかっていうふうにすごい主張してるっていうよりかは、このレアチャーシューにすることによって、この肉のチャーシューの旨味というところで、味を出しているというか、そういう印象のあるチャーシューでしたね。で、あと、味玉トッピングしてるんですけど、これはね、すんごい美味しかったです。正直、おかわりを、味玉のトッピングおかわりをしたかったって思うくらい美味しいなって思いましたね。もうあと 3,4 個行ってもよかったんじゃないかなと思うか、私はこれ好きでしたね。あ、今ちょうどこれとろろ昆布を乗せてということで食べてるところですね。あ、とろろ昆布は美味しいな。あの、最近というかよくね、家にストックというかやってるんですけど、最近ちょっと買ってなかったんで、久々にちょっと買ってみたいなっていうふうに思ってしまうくらい、なんか久々にとろろ昆布も美味しいと思いましたね。で、つけ麺というふうになると、やはり最後はですね、割ってタレを飲むと、まあ、割りスープとかで言ったりすると思うんですが、ここはですね、この、 あのお茶、緑茶を入れて割って飲んでくださいということでしたね。で、なんだろうな、そんな、まあ、確かにね、そのこうレンゲですくって、飲んでみると、まあ、本当は緑茶だっていうふうに本当思うんですけど、かといってこの最後でね、割りスープとして緑茶入れたからといって、緑茶の味でこのつけだれの味が壊れるっていうような風なことはなかったですね。ちょっと正直ちょっと最初大丈夫かなってやっぱ思ったんですよ。なんかガラスープとかそういう風なので割りたかったなと思ったんですけども、まあ意外と不思議ですよね。やっぱそういう風にして提供してるくらいなんで、もちろん味の研究とかもされて、ね、あのそういう風にして出してるわけなんですけども、緑茶にしたからといって、なんか緑茶の味がすごい先行するだとか、さっきまで美味しかったこのタレの味が変わっちゃうなんて、そんなことはなくて、これはこれで結構やっぱり合うんだなっていう風に思いましたね。不思議ですね。緑茶ってなんかいろんなのが合うのかなっていう風になんか感じてしまうような、あ、こういう食べ方も飲み方っていうのかな、緑茶にはあるのねっていう風に思うような、うん、そういう役割を果たして、これはこれでびっくりしましたね。で、さっき言いましたけど、この味玉が美味しかったなっていうふうに思います。なんかちょっと今日ベラベラ喋ってしまったんですけれども、なんかこういうふうに食べてるところで、このラーメンとかの話だけじゃなくって、なんか他の話とかも実はしたいなと思ってるんですよ。なんかちょっと音楽の話とかね、なんか例えばどういう音楽が好きですかとか、僕はね結構振り幅がすごいというか、うん、激しいロック系の曲、まあ、ロックとかメタルとか聴いたりとかもするんですけども、結構60年代70年代の日本の歌謡曲であったり、グループサウンズであったりとか、フォークソングであったりとかっていうの結構好きなんですよね。もうパッと浮かぶのは堺正章さんの、あ、どうしちゃった、さらば恋人でしたっけ、なんかとかね、ほんとすごい好きなんですよ。なんか気分で忘れちゃったんですけども、ああいう歌を聴いたりするので、ちょっとそういうところの話とかもね、いつもしたいなと思いながらも、余計にずっとラーメンのことを喋ってしまっていると、語る機会がなかなかないと。またちょっと今回長くなっちゃったんで、まあもうここでやめなきゃなと思います。ちょうどラーメンも終わるので、まあこの後チャーシュー丼食べてるんですけども、生姜をちょっと効かしたような、そういう味付けになっているチャーシュー丼でした。なんかこう味がすごいこってりとかしてるというよりかは、結構さっぱりと食べることができたような感じでしたね。それは美味しかったですよ。なのでまた今度ですね、別の機会にいろいろ音楽について、別にそんなに知識あるわけでもないんですけども、語ってみたいなと思ったりもします。音楽だけじゃなく他のこともなんですけどね。はい、というわけでここまでご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。バイバーイ。